前回までの話は下の説明欄にリンクを貼っていますので、そちらからご覧ください。それでは今回の動画をスタートします。そうだよ、ここで生き返っ、あ、よかった、生き返ってる。ってことはさっき魔法の小瓶を無駄に消費したってことか。いや、それはそれでショックだわ。言ってよ、もう。これでとりあえずナナミを回復して、回復して、こっちか、こっちじゃないよ、こっち出口だよ。てか村遠いよ、村遠いんだけど、あんなとこまで帰るの。なんか見つかった、あのハンド。ねえ、村遠いんだけど、あんなとこまで帰るの。もう怖いよ、死ぬし。あのハンドも強いよ。あ、ナナミも呪文が使えるんやね、回復の。よし、いやー、またワドハンド出てきた。なんかホイミスライムおる。あ、あの場所かな、なんか炎が。うわ、ホイミスライム現れたし。なんだなんだ、あ、私の体力がやばいな。なんかどんどん魔物が増えてく、増えてく、増えてく。ちょっと待って、コイン使うわ。あ、なんてこと、無駄に。回復してくれたんやね、ナナミ、ありがとう。めっちゃ窓ハンドのこと押してってるけど、ナナミ。っていうか多いんだけどモンスター。ホイミスライムは誰かがやっつけてくれた。マドハンドが仲間呼びよるんや、もうやめて。マドハンド D が現れた、もうやめてってば。どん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 増えるよ。怖い、厄介だ。怪だわ。あと2匹お願いだから何も呼ばないで、お願いだから何も呼ばないでね。お、もうやっつけれるんじゃない。ああ、もうまた仲間やんだ、キリがない。またほら、マドハンドが最後の1匹になったら仲間を呼ぶな、こいつ。ダメだ、あと1匹、あとこいつだけ。お願いだからもう誰も呼ばないで。いや、あ、また私の体力がちょっと危ういことに。誰も呼ばないでね。お、回復してくれた、ありがとう。ああ、もうまた呼んだよ。もうなんか逃げていいかな、私。あと1匹、何回繰り返してんだこれをって感じだけど、もう呼ばないでね。もう大丈夫だろ。いやー、お、これはいける、いけるはず。やっつけよう、やっつけよう、やっつけよう。やりきった、もうめっちゃやりきった感、やばい。おー、レベルが6に上がった。あー、よかった、もう超やりきった感だよ。もう誰とも戦いたくないわ。も
もうここ全員分ぐらい戦ったやろ。ここ何？行き止まり？この世界で平和に暮らしていたすべての生きとし生けるものは滅亡の危機にさらされた。今、空には二つの太陽が昇っている。二つ目の太陽、それが現れてからこの世は地獄と化してしまったのだ。忌まわしき二つ目の太陽は、自在に空をかけ、大地を焼き、海を干上がらせ、人々を灼熱の絶望に陥れた。太陽が二つになった理由など知る由もない。わかっていることは、地上に生きるものすべてが滅亡しようとしているということだけだ。今と同じ状況やない。こんなところにも石杖の森と同じような壁画があったのですね。二つ目の太陽、そして滅亡。私は以前から石杖の森の岩に描かれていた絵を不思議な気持ちで見ていました。人間以外の種族が本当にいたのだとしたら、彼らはどこに行ってしまったのだろうと。もしかしたらここに書かれている通り、ほとんどの者たちが滅亡し、私たち人間だけが生き残ったのかもしれませんね。人間強いな。え、でどうするん？結局行き止まりなんこれ。うん、行き止まりみたいやね。あー、また読んじゃったよ。どうすればいいんやろ、これで。あ、向こうに。どこだ？こっちか。こっちにまだ先がある。やっとちょっとマップらしい感じに。お、なんだ？お、マドハンドに見つかったんかな。メラゴースト。いや。お、でも。受けるダメージが小さい。結構強くなったからかな。お、なんかナナミはレベル3のまま止まってんだけど、なんで？なんでナナミだけそんなにレベル上がるのが遅いの？私レベル6になったよ。メラゴーストだけ。え、このホイミスライムは別のってこと？じゃあこんなとこにいるの嫌なんだけど、私。よし。さあ、先へ。先へ進もう。なんか今雨降ってなかった。え、てかこんなところまで来てさ、村まで帰れるん、本当に。ルーラが欲しいよ、ルーラが。なんか変な魔物が、また変な魔物がいるんだけど、わー、腐った死体。いやー、捕まった。どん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 魔物が出てくる、いろんな種類の。はい、どこへ行けばいいのかがわからないよ。てか何これ、集団リンチか。腐った死体にリンチされる。すぐそこに他のモンスターがいるんだけど。会心の一撃。よし、やっつけた。やっつけた。やったー、レベルアップ。レベルアップはいいんだけど、お、またなんか壁画。空の民、竜族、遥か彼方より世界を見守る聖なる者たち。ん、これさっき読んだのと同じやつやんね。これは？
人間だ。で、後の壁画はないの？あっち側かな。いやー、なんか捕まった。腐った死体。戦闘シーンの多い動画だな。でもドラクエってなったらそうなるのかな。それってなんか無双系ばっかりしよるけん、無双系もずっと戦ってるようなもんやけど。結構強くなったよね、私。他の二人は全然レベル上がらんけど、お、私に怒ったね。よし、よしよし。どこだ？こっち。こっち側？どこ？こっち？あ、こっちか。ぶつかっちゃったよ、ハイムスライムに。あの奥になんかあるよね、多分。何しに来たんだっけ？花を取るんだっけ？よし。なんかあそこに門みたいなの、扉があるよ、なんか。ほら。何ここ。 ZR ボタンでその場でジャンプ。なんだ？ここです。テンスの花はこの扉の向こうに咲いていると書物に記されていました。書物にって誰も来たことないんか。最後にこの扉が開かれたのは一体いつのことか私には想像もつきませんが、この洞窟に流れる清き水が今もテンスの花を育み続けてくれているはず。大丈夫な？枯れ散らかっとったりとかせん？さあ行きましょう。はい。お、ん？おお、あった。あれか。結構いっぱい咲いて、え、何？え、あれは？なんか変なものが。キヒヒヒ、燃えろ燃えろ。忌まわしくテンスの花はこの魔導器ベドラー様が全て焼き尽くしてくれるわ。待ってよ、目の前で。やめろ。ん？うわー、不気味。キヒヒヒ、お前らはエテーネの民か。なるほど、危機を察してこの花を取りに来たというわけじゃな。じゃがそうはいかんぞ。時を超える力を秘めたお前たちにこの花を渡すわけにはいかんからの。そんな力秘めとったん？時を超える？キヒヒヒ、やっぱりそうか。こんな大切なことを忘れ去ってしまうとは。エテーネの民は果てしなく愚かな者たちじゃ。だが忘れていようがいまいが関係ない。エテーネの民は皆殺しじゃ。そんなすごい力持っとる人らやったん？うわ、マジでボス戦？マジかよ。いやだ、気持ち悪い。無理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 。いや、いやいやいや。怖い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 よ。怖いよ。助けて。なんであんなもんに乗っとん？てか、こんなんさ、今のうちにあれ、今のうちにテンスの花取ろうよ。取れるんじゃないん？ねえ、めっちゃ油断しとるって。
ほら、こいつの背後にめっちゃいっぱいあるよ。お、回復ありがとう。なんか攻撃の呪文とかがないかと、ワップで来るなって。こいつ体力どれくらいあるんだろう。フラフープみたいに使うなよ。いやー、手紙が死んじゃったんだけど。迫って迫って怖い。待って、怖い。こいつやっつけれるの。やっつけれた、よかった。もうよかった。やっつけれんかったらどうしようかと思った。ぐ、バカな。じゃが、たとえこの身が果てようとも、冥王様より与えられし使命だけは。結局燃え尽くされるよ。燃え尽くされる？燃やし尽くされるよ。ああ、天使の花が、さっきの間に取っとけばよかったのに。冥王様、時を超えるエテーネの民は、冥王様の手で滅ぼしてくだされ。燃やすだけ燃やして死んじゃったんだけど。どうしたらいいの？天使の花が全部燃えちゃった。時を超えるとかなんとか、わけのわからないこと言って、私たちの邪魔をするなんて信じらんない。どうするん？古い書物によると、何？私たちエテーネの民は、はるか昔、自由に時を超えられる、時渡りの術という能力を持っていたそうです。ですが、時渡りの術を使える者は、時代とともに少なくなってゆき、数百年前に完全に失われたのだとか。あ、じゃあ今の人らは忘れとるっていうか、本当に使えんの。そうだったんだ。今はもういない能力なのに、そのためにこんな目に遭わされるなんてあんまりだよね。何しよん。あ、生き残っとる花がないか探しよんか。ダメだ、見つからない。天使の花が一本でも残っていれば、おばあ様の言いつけを果たせたのに。仕方ありません。村に帰りましょう。他に大いなる災厄を止める手立てがあるかもしれません。マジか。どうしました、ななみさん。あそこ光ってる。どこ？光？私には見えませんが。私には見えるの。私にも見えんかったんやけど。え、それ光なん？滝じゃないん？それは。何？天使の花？あった！あった！よかった！よくぞ見つけてくださいました。これさえあれば村を滅びの運命から救えるかもしれません。えへへへ、私も役に立てて嬉しいな。きっとここで天使の花を見つけるのが私の役目だったのね。お姉ちゃん、私をここまで連れてきてくれてありがとう。いい子だな、かわいいよ。やった、天使の花ゲット。ナナミのおかげ。さあ、この花をおばあ様に届けなくては。急ぎましょう。パッて帰れるとかないんかな。パッて。はあ、やっぱり自分で帰っていくんか。マジか。ちょっと待ってね。
てか、テンスの花そこいっぱい咲いとるんやん、これ。これこれこれ、テンスの花やろ、これ。ちゃんと探そうよ。しかも、どこだよ。こっち？ここか。マジあそこまで帰るん？あの村まで。もうなんかちょっとイベント終了ってことですって。その後、アユナたちは無事に村へたどり着き、みたいな感じのナレーション入れといてよ。遠い。ルーラがいるよ、ルーラが。てか、魔物誰もいなくなったな。体力忘れるとこの森を抜けて、まあ、この森抜けるのは簡単やけど、もうここで、ここでいいよ。ほら、もう、ここからまたやっぱり帰らんといかん。なんかもう、怖いけん、怪しげな音が聞こえたけん。雲が動く音かな。ぐおーって音。モンスターがおらんのはおらんで、なんか不気味なんやけど。わがまま？大丈夫なの？帰ったらなんか村の人たち誰もいないとかいうことないよね。怖い。私こういうの苦手なんやけど。お、出れた？まだか。おかしいですね。魔物たちが一匹もいないなんて。それよ。おお、雷。今雷が落ちた方角って。村の方角です。急ぎましょう。もうこれで一気に進んでくれる？動いてないやんか。急げよ。待って。とりあえず魔物は出てこんってことか。村に着くまで。いやー、やめて、もう。雷とか。いやー。どっち？こっちか。こっちだな。こっちじゃなくない？こっちやね。やばい、シーンとしすぎ。これどこ？どこへ行くの？どこなの、これは。助けてー。あ、こっちか。こっちだ。多分。お、こっちこっち。多分こっちだ。あー、なんかやっと、ちょっとずつ。育みの大地、やっとここまで戻ってきた。でも、こっからもまだ遠いよね。村まで。結構な距離あるんじゃない？あとは、あの白くなってる道を辿っていったらいいよね。あとは、この道を、道なりに行った、村に帰れる。やったー、やっと帰れるよー。やっと帰れるんだけど、村に着いたら、もうなんか誰もいないっていう、フラグが立ってない？大丈夫？みんな無事？なんか、テンスの花持って帰ってきたよーって帰ってきたら、なんかもう誰もっていう、最悪なパターンが目に浮かぶのだけど、大丈夫だろうか。怖い怖い。あっこか、村。やっと帰ってきた。帰ってきた。村は？村の人は？どうなっとる？エテーヌの村。帰還。どうだどうだ。
何なんだこれは。滅亡、エテーヌの村滅亡。あ、しかも魔物たちによって、雷じゃなくて、てか雷も魔物の仕業か。村の人たちはどうなったん。おばあさまは、いやー、くそ。あ、ななみさん、ああ、ななみが、ななみが、何今の技。回復魔法以外持ってなかったけど、え、防御。てか時を止めた。あ、さっき酔ったやつ、時を超える。な、何なのこの光。ナナミがやったん。ナナミだけ動きよるよね。時間が止まってる。まさかこれ、時渡りの。嫌だよお姉ちゃん、私を一人にしないで。お姉ちゃん、お姉ちゃん、お姉ちゃん。ここが能力者。ななみさんが消えた。まさか今のは。ギャー、村の人はまだおるん。アミナさん、天使の花、私が命に変えても必ずおばあ様に届けてきます。間に合わせてみる。てかおばあ様生きとん。クックック見たぞ、こいつです冥王様。あの術を使いやがったのは。え、あたし。やはり時渡りの術を使う者が現れたか。だがネズミ一匹逃したところで、この冥王ネルグルを、なんだ読めねえよ。冥王とはあまねく死を滑る者、生きとし生ける者が死から逃れられぬように、何人たりとも我からは逃れられぬ。忌まわしく時渡りの術者よ、灼熱の豪炎、極炎。読めないってなんで自動的になってんの急に。亀様、亀様は自分のことを守っとんや。村を守ってよ。めっちゃ冷静に村を見渡しよるけど、見渡しよるっていうか、めっちゃ冷静やけど。何？空を切り裂いた？ドス黒いものが。え、アバ様とか本当に無事なん？もうすでにやない。みんな、みんなやられたんか。何あれ、変な城が見える。え、こんだけ燃えとったらもう無理やろ。亀様だけ無事。亀様はその防御のオーラを他、なんか村全体に広げることはできないんか。あの玉は何？みんなが、みんながついさっきまでニコニコ笑顔で話しおったみんなが、誰？村人？
なんか変な部屋に。エテーネの民、あゆなよ。さあ、目を覚ましなさい。冥王の力により、あなたの命は尽きましたが、その魂にはまだ果たすべき使命があるのです。え、死んだんや、私。幽霊。隔絶された島で生きてきたあなたたち、エテーネの民は知らないでしょう。あなたたちの島の外には、アストルティアと呼ばれる広大で偉大な母なる大地が広がっていて、そこにはあなたたち人間の他に様々な姿をした種族が今も暮らしていることを。これより5人の神々があなたに力を貸してくれます。さあ、神の像の前に行き、どの姿に生まれ変わるか決めるのです。生まれ変われるん？マジで？これ？神の像。あ、なんか今までに2回ぐらい読んだやつ。待って。ちょっと、いろいろと見たい。え、ここ何も立ってないよ。なんで何も立ってない？あっこも何も立ってないし。読んだやつ全てに生まれ変われるわけじゃないってことか。ていうか、じゃあ、あっこやっぱり全滅したってことかな。名前忘れたけど、あの人はおばあさまに必ず届けに行ってきますって言って、あの人はお亡くなりになったんかな。これはもはや人間ではない。あ、そっか、全部人間じゃないんか。人間っていう部類もあったよね。じゃあちょっと強さを極めようか。オーガとして。これは大きさ。じゃあこの見た目あったら大きい方が綺麗な感じがする。色、あ、オーガの中でもなんかこういう色が濃いとか薄いとかあるんや。え、どうしよう。角とか生えとるけん、あんまり色が薄くってもなって感じよね。これぐらいかな。髪型。おお、すげえ、なんか似合わない似合わんな。あー、自分の髪型似合わんね。これがいいかな、普通に。うん、これさっき決めたね。髪の色。髪の色もなんかな。肌の色はこれやけんね。これでいいんじゃない、やっぱり。もう最初のまんま。うっさいか。シュッとした方がいい。顔。いきなりなんかすっきり。どうやろ、美人系。これ綺麗かな。最初のはちょっといかつすぎよね。男みたいな顔やん。これ？これかな。で、目の色。ちょっと待って。目の色ね。どれがいいんやろ。怖い。
その辺はっきりするけど、こんな感じかな。名前はあゆな。はい、職業どうしよう。職業戦士、僧侶、魔法使い、武闘家、盗賊、旅芸人。旅芸人はないな。ムードメーカー、探検、探検槍、盾、探検持ち、爪、爪立て、爪槍立て、両手杖、探検持ち、槍スティック。何あれ、あれ槍じゃない。片手剣、両手剣、斧。待って、盗賊かな。うん、盗賊で。すごいな。あゆなよ、その姿を選んだのですね。不運にも今日この世を去ったオーガの女性がいます。お、マジでかわいそうに。あなたは今日からその女性の体を借り、新たな人生を歩んでいくことになります。なぜ私はこうやって生き返ることができるのに、そのオーガの女性は死んだままなの？その人は生き返れないの？さあ、この新しい冒険の書を持ちなさい。ほいほい、新しい冒険の書。お、冒険の書は道具なんや。神はその書を持つあなたの行いを常に見ています。教会で祈らずとも、今後あなたの行いは全てその書に記録されます。お、教会に行かんでもセーブができるってこと？さあ、お行きなさい。母なる大地アストルティアへ。そして探すのです、あなたの使命を。生まれ変わることの意味を。おお、なんだなんだ。あ、まだ私はこの姿。生まれ変わりすぎやな、見た目が全然違うよ。ここからアストルティアへ旅立つ。オンラインの世界へ行くっていうことですね。ということは、まあ、オフラインでの最初の話はここまでということで、結構長かったですね。長かったですけど、ありがとうございます。見てくれてありがとうございました。次回からはオンライン編に進んでいきたいと思います。ここまでありがとうございました。またよろしくお願いします。最後まで見ていただきありがとうございました。ぜひチャンネル登録をお願いします。スマートフォン、タブレットの方は、画面のどこかにある登録ボタンから登録をお願いします。それではまた次回の動画でお会いしましょう。